演舞開演。どうも、本日私が東京に来た目的の一つを見たいと思います。それはこちら、こちらのこの芸術家庭号の展覧会を見に来たんです。こちらのビルの中で行われているようです。では入ってみますね。こちらで開催されているようですね。入ってみます。来場者のプレゼントのようですね。そしてここから奥に行くと、グッズの販売をしているようです。そしてここからがいよいよ絵の道場です。風景が、花の絵、人の絵、いろいろあります。どれも綺麗です。そして、中でもひときわ目立つのがこちらの桜の絵です。大きいですね。制作者さんの気合が伝わってくるようです。そしてこちらも大きいです。どんな気持ちで描いたの？この絵こちらには体験コーナーもあるようです。まだ人はいないようですが、スポーツの試合のようです。この絵、代表した選手たちに届けられないかな。こちらがラストの絵になりますね。最後、綺麗な絵がいっぱいでした。おやおや、こんなものが出てきました。そして先ほどまでなかったこんな台、果たして何が行われるのやら楽しみです。先ほど出てきたあの謎のセットと謎が判明しました。こちらのガタンが このように実演してください。
どの絵もとても綺麗で、生きる気力をもらいました。必死に立ち逆境に必死に立ち向かうその心意気、私も心打たれます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。